にちは。早瀬ゆきみです。早瀬せいかです。本日はてんアンパンマングミブドウを使ってオリジナルスマホケースを作っていきまーす。アンパンマングミ自体を使うんじゃなくて型に入ってるんですよ、グミが、うんうん、型を使って中にレジン液を流し込んで可愛くしていきたいと思いまーす。アンパンマン、バイキンマン、チーズ、ドキンちゃん、ホラーマン、食パンマン、コキンちゃん。あーでも、ジャムおじさんいないね。こちらです。アンパンマン、メロパンナちゃん、ドキンちゃん、クリームパンダ、バタコさん、バイキンマン。まあまあ、かぶりも。全く、ね、一緒なのってドキンちゃんだけなんじゃない、うん、いいんじゃないか、いいんじゃないかな。いい、赤ちゃんもいなかった。またいつ買おうな。はい、こちらを使って、今日はやっていきたいと思います。はい、ということで空の容器、空き容器にしてきたのでこちらにレジン流し込んでいきます。で、今回用意してきたレジンが最初からクリアピンクとコバルトブルー、パープル、クリアのカードです。シングルのクリアイエローとクリアレッド、こちらを使っていきたいと思います、はい、ケースも買ってきたよ。こちらも100均で、全て100均で使いますね。セルフでジェルネイルをやってる時に使ってるラメとかコロとか、それも入れながらやっていきたいと思います。イエイイエイ。中にっていうか、その外側にでも、うん、かわいいかなと思って一応持ってきた。レジンはアレルギーが起きる人もいるので、こういう風に手袋をして、なんか肌に触れないように、あと換気もねしっかりして気をつけてやってね。とりあえずなんか顔が見えるくらいには最低入れれば OK らしい。気泡がわからん。どれが気泡か。泡だよ、泡。てか下になんか、なんかこれさ、今回混ぜ混ぜする容器を家に忘れてきたので、うん、なるほどね。結構いるんだよ。いる。うん、まだ混ぜてない。じゃあラメ入れてみます。ぐるぐる、もうちょい入れた方がいい。どう思う？下から見てね。うわ、いや、もうちょいじゃない、ね、こんな感じで調節していきます。ます。見して見して。いいよ、見ていいよ。あ、怖い怖い。ブルブル。かわいい。アンパンマンに、アンパンマンに。あ、うわ、何の音？なんだろう。レジン？なんだろう。待って、手ベタベタじゃん。なんでそんなことになってんの？手袋変えてもいいよ、全然。いっぱいあるから。え、なんでそんなベタベタなの？なんでだろう。壊したの？レジンの容器。かもしれない。きっと君は編集の時気づくだろう。かわいい。こちらを投入。投入。はい、ということで固まりました。固定。じゃあ剥がします。そう、両面ね、5分ずつ。すごい、すごい。あ、いい感じじゃない？え、かわいい。かわいい。美味しそうね。普通に美味しそう。クリームパンダ。怖い。あ、でもなんか、レジンの差し入れ。おぉ、半分の人めっちゃ、うん、簡単に剥がれる。つるっとね。見て、バタコさんに穴が開いてる。表からどうなってるかだよね。そこが一番大事だから。まあ、開いてますよね。心臓です。かわいい。いいじゃん。はーい。私も。あー、かわいい。もうかわいい。あら、かわいい。同じ色なんだけど、違う。オレンジのラメを入れたから、ちょっとチーズっぽい、そう、オレンジっぽくしました。あら、かわいい。全然、ピンクと。そう、ね、こっちがピンク。このピンクと、赤いね。雪見の赤の方だったんで。ででん。
かわいい。クキンちゃん。バグミのあるホラーの。そう、なんか、ね、かわいい、うん。同じ青を使ったんですけど、クリア混ぜて、こっちは水色っぽく、うん、だだしました。なした。ちょっと今存在忘れかけてました。透明でね。透明で。あ、食パンマン。ラメ入れたら、それでまた印象も変わるし、うん、同じ方でもやっぱ色が違えば印象も違うということ。かわいい。主役。主役のラメを入れ忘れたアンパンマンゴー。アンパンマン。アンパンマンゴーに、うん、アンパンマンが乗ってるってこと上に。そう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 。うちらがめちゃめちゃバイキンマン、バイキンマン言い続けてた。これバイキンマンの耳？アンパンマンの手？とか言ってた。いや、これアンパンマンゴーじゃねみたいな。アンパンマンがみんなを助けに行くみたいな。ああ、そうなんだ。イメージだなって今思った。完全にいじめられてるんだな。孤立して。ね、うん、ちょっとまだ全然決めてないんですけど、はいはい、このお星様とか、ホログラムとかね。道端に咲く花とか。ストーリー性をね、ね持たせることね。そうやっていこうかなと思っております。やったお久しぶりでーす。はい、ということで、スマホケースが完成しました。あー、私から行くわ。わかりました。私の方が先に終わったので。はい、ダダーン。こんな感じになりました。ポイントは、アンパンマンとアンパンマンゴーを真ん中にして、こう、アンパンマンゴーがいろんなみんなを助けに行くよ、みたいな、ちょっとハートフルな感じで。僕が、クキンちゃん、クキンちゃんペアで、なんかここは、男の子3人組で、なんかこう、いい感じに、両手上げと右手上げと左手上げが揃ってたので、3人並べてみました。いいんじゃないですか。完成になりました。白だからね、ラメがね。そう、何やってもいい、ね。何やってもいける。食パンマンだけちょっとあれ、影が薄いけど。そして、そして、次、私のが、いきます。今ね、ゆきみのスマホで撮影してるので、そうそうそう、これね、あの真ん中にいるのがね、ドキンちゃんとバイキンマンなんですよ。あえての敵悪役をね、こう真ん中に置くっていうところがちょっとマチュアニ病をずっとさせる。でもともとだってさ、今度2人じゃなかったもんね。私はちょっとホラーマンの配色ミス以外は全部入れたんですけど、うん、このパールがね、あの半球っていうのをバーって貼り付けて完成しました。こんな感じでございます。どうでしたか？めちゃめちゃ簡単だったね。そう、なんか今までやってきたものづくりの中で一番簡単だった、簡単だったし、またやりたいなって思えるくらい、うん、手軽にできて個性出せて楽しい。なんか材料がもう本当本当にほとんど100均ってか、もうそう、このアンパンマン組もね、だって70円とか80円とかだから、そうです。なんかキャラがさ、もっといるから本当は、うんうんうん、このキャラクターで作ってみたいってなるし、うん、私はまた絶対赤ちゃんマンゲットしたら7色の赤ちゃんマン尽くすスマホケースが作りたいです。私は2個だけどね、成果はたくさんつけたりとか、本当に人によって個性が全然違うもんね、うん、本当にね、ここはいつもね正反対なんですよ、作るものが。まあそれも個性ということで、はい、今日も作ってみて、作ってみてね。以上、林ゆきみと平瀬聖果でした。バイバーイ。バイバイ。なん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 な